だからズバリ切り捨てましょうかね、どうぞ。いきますよ。受信機ってそもそもね、何が難儀なテーマになるか、送信機って何が難儀なテーマになるか、で実際にですね、何機種かね、設計開発製造販売までね、お付き合いしましたからね、企画の段階、つまりどんなトランシーバー作るかとかいうその打ち合わせから始まってですね、実際に発表にこぎつけて、販売になって評判がどうなったかまで、次の機種にはそこの問題をどう反映するか、これをですね10機種ぐらいやりましたから、それからもういよいよほどそこでね、何が難儀な問題かっていうのは分かってるんですけど、ズバリ切り捨てちゃいますとですね、